時には昔の話をしようか通いられたなしみのあの店マロニエの並木が窓辺に見えてたコーヒーをいっぱいで一日見えない 明日をむやみに探して誰もが希望を託した揺れていた時代の熱い風に吹かれて体中で時を感じたそうだね 道端で眠ったこともあったねどこにも行けないみんなでお金はなくてもなんとか生きてた貧しさが明日を運んだ小さな下宿屋に 幾人も押しかけ「朝まで騒いで眠った」「嵐のように毎日が燃えていた」「息が切れるまで走った」 一枚残った写真をご覧よ髭面の男は君だねどこにいるのか今ではわからない友達も幾人かいるけどあの日の すべてがむなしいものだとそれは誰にも言えない今でも同じように見果てぬ夢を描いて走り続けているよねどこかで